Where have you been? It's like I waited all my life, so happy that I found you. I'm paper thin. I haven't always been this shy, but haven't felt this in a while now. So sad when we are apart. If you leave, you break my heart. I need you to need me too. Stay with me when it's getting dark. Hold me tight, closing your arms. I want you to want me too. Why is it so hard to just be honest? Why is it so hard to speak the truth? チャンネルのままでーす。今日は待ちに待った棚田キャンプです。ドン、いや、まあ天気はちょっと曇りですけども、景色は最高です。2年ぶりやもん。もうワクワクが止まりませんね。設定しましょう。設定していきます。レッツゴはい、テント張れました。上手に張れましたよ。こちらです。ね、しっかり3度目ともなればうまいもんやで。じゃあ次は、タープ初めて貼っていきたいと思います。こちらです。そうやな、このテントにしかタープ一回も貼ってない。貼ってない。タープ箔に憧れて買った DD タープです。とりあえずまだタープ箔できないんで、今日は試しに普通のタープとして貼っていきたいと思います。はい、はい。
こいいリールだ。黒っていうのも初めてですね。黒かっこいいね。黒で揃えていきましょう。黒かっこいいね。細っ、結構細っ。びっくりしてんけど今。よし、じゃあ頑張ってちょっとやってみようかな。やっていきましょうか。うん、やりましょう、やりましょう。よし、なんか違うな、位置がな、やっぱりもうちょっと落ちちゃったな。自立しましたね。これもうあれやんか、洗濯物やん。洗濯物やね、布団やん。これかっこいい、黒。いいですね。これ合うな、別に黒とベージュやから。いいですね。ぴったり。はよ立てて水田トーチ作りに行くで。とんでもない、ちょっと不格好になったけどできました。まああの荷物置き場として使いましょう。はい、雨に濡れないようにね。ちょっと小雨がパラついてんねんな。うん、まああの屋根という意味で。そうそうそう、はい、あの屋根です、これは。屋根できました。屋根できました。はい、あー、いい感じ。子供たちの遊び場としてはね、はい、椅子なんか置いちゃったりして。やりましょうか。やりましょう。はい、ちょ急いであの全部終わらそう。あ、ちょっと時間が迫ってきて終わります。やばい。水田トーチ作り行きます。ゴー、レッツゴー、レッツゴー、ゴVibe that you're distant. There's something about you that's different. I see it in your eyes. Something isn't right. Tell me again what I'm missing. 'Cause you're fading on. We've been here before. Tell me again, just tell me again.ツリーハウスができるみたいですね、ここに。ここが私のアナザースカイ。
チーズ作りから帰ってきたら途中で本降りになってきた。これ虹出るやつじゃん。そしてえこれニンニクの芽もらいました。はい、今日積み立て、そう積み立てほやほや、今日夜焼いて食べましょう。食べちゃいましょう。ポリに仕掛けてね、これの相棒かけてね、これ落としてください。やばいやばい。わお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 、クマに抜いてる。わお。よし、じゃあイチゴを作りましょうか。おやつ、おやつ作ります。できます。あっち晴れてんのにな。もうすぐ晴れるよ。もうすぐ晴れるよ。あっちは晴れてるから。クマ、あっちは晴れてる。晴れてる。もうすぐ晴れるよ。もうすぐ晴れるよ。もうすぐ晴れるよ。もうすぐ晴れる。はい、ということでピーカンやね、ピーカン、ピーカン、もう眩しいもん。そしてまた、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 またまた、このニンニクの芽いただきました。ました今日はもうあれですよね、このニンニクの芽をごま油、ごま油ないわ。ニンニクの芽は、俺の相棒とかで炒めたら美味しいと思います。醤油と醤油いいっすね、うん、ちょっと残して家でごま油で食べたい。はい、はい、ということでおやつとして、うん、今流行ってるいちごとぶどうで、いちご飴的な、そのコーティングそのグミで作るっていう、そう、はい、なんか流行ってるらしい。そうで、このグミ溶かしていちご飴風にやっていこうかなと思います。はい、おやつね。はい、おやつ作りましょう。おやつ作ります。これで固まるまで待つ。早速やっていきましょう。レッツゴー。
がもちもち。すごい。中は新しい。これは食感が新しいです。うんま。いただきます。中までさ。中まで。なんか柔らかくなってる。回らへんな。うん。おいしい。おいしい。なんて言ったらいいのな、この食感。甘い。甘い酸っぱい。